恋愛オワコンとかって言わないと死んじゃうんでしょ、うん、恋愛やってこうよ。グラブ覗き穴、さあ始まりました、山田レイジとバグラビッツ。皆さんいかがお過ごしでしょうか。いつどこでこの番組を聞いてくれているんでしょうか。漫画家の山田レイジです。そしてアシスタントを務めてくれるのは伊沢恵美子と俳優の伊沢恵美子です、はい、この番組山田レイジとバグラビッツは恋愛大肯定プログラム、ありとあらゆる恋愛する人たちみんなを応援しちゃう番組です。はい、それでは伊沢さん早速トークテーマをお願いします。はい、今回のテーマは機動戦士ガンダム彗星の魔女パート1。毎回トークテーマを設けてバグった恋愛を分析することでバグラビッツの恋愛をデバッグするヒントを探っていきます。はい、今回は、はい、世のおじさまたちがみんな知ってる、はい、みんな知ってる、国民全員が知っている、全おじさんが知っている、知ってるというか愛してやまない愛してやまない機動戦士ガンダムシリーズの最新作、そう話題ですよね、はい、しかもテレビシリーズ初の女性主人公、しかも学園ものというだいぶ攻めてますよね、はい、機動戦士ガンダム彗星の魔女をピックアップ、はい、現在シーズン2が放送中です ね、 ね、はい、大変なことになってますよね、私そう、はい、そうなの、現時点のね、はい、最新回まだ見れてないんですけど、ね、いきなりメイドインアビスになりました。え、何何だからね、ウテナかよって思いながら見てるじゃないですか。あ、はいはい、え、ね、そっちじゃないのそっちじゃないのって、はいはい、いろんなフラフラするじゃないですか、はいはい、で今ちょっとメイドインアビスになってますね。だからどこへ行くんだ、大河内っていうね、そう、そういうやつも呪いにかかってますからね、まあ、今回はその、はい、そのガンダムの呪いについての話、うんうんうん、それとあと伊沢さんがね、うん、あんまりそのよくガンダムを知らないっていうすごいさ典型的な日本女子のさなんか立ち位置にいるんで、はい、いいなと思って、はい、ファーストは見たんだよね。だからファーストも、うん、あの10個ぐらい上の先輩たちが、うん、もう飲むと、はい、それやれガンダムだ、うるさいよね、赤いとか3倍とかなんかそういう決め台詞をいっぱい言ってくるんですよ。はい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 、父さんにも殴られたことないのに、あ、そうそう、そういうやつとか、はいはい、そうなんでちょっと基礎教養として見ようとしたんですけど、うん、私が今唯一覚えてるのはランバラルの、うんうん、なんか愛人ハモさんですか。なんかな、普通にこんなことが、はい、あ、だからね、アニメに描かれているのかって、そこがね秘密なんですよガンダムの、うん、だからそこは言わないとダメだと思います、うん、その話しないとダメだと思って、あ、よかった。だけどさ、そんな話する人誰もいないじゃん。え、何がいや、なんかもうほら他のさ、ホワイトベースがなんださあ、なんかそういう話しかされてこなかったん、ね、で、ね、なんか私こういうこと言っちゃいけないのかなって思ってました。なるほど、え、大事ですよハモンさんの話は。あ、よかったよかった。だからね、その辺の話も含めてちょっと伊沢恵美子とガンダムっていう話を、それでなんか彗星の魔女を見たらしいじゃないですか。そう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 、それでまあ、うん、一応彗星の魔女、まあ、見ておこうと思って、うん、なんか話題だったし、うんうん、でエピソード0を見たら、うん、号泣しちゃって、えまさかのハッピーバースデーですそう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 、はいはいはい、でもなんかめっちゃ毒親の話じゃない。そうです。しかもなんかガンダム、うん、ほとんど出てこなくて、うん、まあ、なんか、まあ、ちょっとエヴァっぽいうん、使い方なのかなみたいな、エピゼロは特に、ね、うん、いい線いってますよ本当に。第2シーズンになってうん、うん、まあエヴァに近づいてきてるところありますよ。あら、はい、いや、ガッツそのまあね、そういう感じになってますよ、うん、今。あ、そうなんだ、はい、そう、それですごいちょっと見てみようと思って、うんうん、で見出したら、うん、なんかちょっとユリっぽさもあり、うん、まあ明らかに確信犯ですよね、うん、だから女性と女性が結婚すると、しかも未成年同士でそうみたいなね。でもね、その描き方がおじさんっぽくなかったの、うんうん、来たー、おこちよかったな。すごい良くて、うん、なんかそうすごい対等だし、うん、で、うん、スレタとミオミオリア、そう、なんかミヤネ屋って言いそうになるんですよ。ミヤネ屋さんミヤネ屋さんって言いそうになるんですよ。なんでお昼で番組やんなきゃいけないんですよ。ミオリネさんが、はい、スレッタがさ、うん、こうちょっとさ、うん、バカキャラじゃん。そうね、それをこう見守るお姉さんのミオリネみたいな、うん、結局その構造だと実は男女の結婚の婚姻関係とあんま変わってないなって思ったんですけど、なん
んかでも実はミオリネもそのスレッタに助けてもらうことがいっぱいあったりとか、うんうん、まあ、冒頭から助けられますからね。そう、うん、だからなんかその辺の関係性がこうただのユリだと、うんうん、そのねタチと猫じゃないですけど、はいはいはい、そのどっちかが上でどっちかがっていう感じなんですけど、うんうん、すごいそこが対等だったから、うん、あすごい見れるしすごい今っぽいって思って、うん、その関係性は好きでした。面白いなって思って見出したんですけど、うん、正直、うん、ガンダムの話が増えるにつれて、うん、ちょっとこう、うん、正直なソファーに倒れていく話がそんな感じでしたね。はい、そういう第1シーズンの衝撃的なラストについてはどう思いました？いやだからすごいよ ね、うん、あれはすごいよね。ね、パンダちゃんがね、うん、そう、はい、実戦に巻き込まれて、そうまさかの人殺すという、そう戦争だからしょうがないっていう、そうそうそう、ね、それがいつものガンダムが登場っていうね。うん、そうそう、なんか途中から、うん、あれこいつちょっと変だぞっていう、そうただのバカだと思ってて、で、うん、ただのバカって今まで、うん、そのこういう作品の中では純真な、うん、そうね、正しい正義のものっていうバカさだったはずが、なんかバカすぎて、うん、おかしいぞこいつっていう方向に行くのが、うんうんうん、ほー、面白い、あすごい面白かったです。そこあのポイントはお母さんの命令を受けて、そうなんですよ、そうなんですよ、そうそう、あの人で、あのお母さんの鉄火ぶとの、鉄火面のお母さん、あれもだからガンダムマナーじゃガンダムマナーってやたらとその被りますからね。そう、そうシャアが被ってるやつとか、うん、まあいろいろと被る方いらっしゃいますけど、うんうん、あれなんで被るの？ガンダムは流行ってたからじゃないですかだからいやあのねなんかねその前のスーパーロボットものからもうねなんとヘルメットかぶってそのコクピットに行くみたいなのはマナーとして あるんですよ、まあ、あとダース・ベイダーでしょうね。あーダース・ベイダーが仮面かぶるじゃないですか。で、はいはい、仮面の敵役っていうのが、うん、まあ、あって、うん、仮面ものっていう一つの流れがあるじゃないですか、うん、赤影とかあとなんだろう、うんうんうん、まあ、いろいろドンファンとかね、うんうん、あれの系譜がシャアになるんですよ。なるほど。だからその素顔を見せないで活躍するかっこいいやつっていう、まあタキシード仮面もそうですよね。そうですね。そういうやつがあのお母さんになるんですよ。なるほど。つながっていくっていうね。水星の魔女って、うん、まあその一般の人はどうでもいい話なんですけどこれ作り手の大河内さん、大河内一郎さんっていう方が僕のね、はい、2つ下なんですけどね、僕の2つ下っていうのは相当やばいんですよ、うんうんうん、僕のね、2つから5つぐらい下の時の人たちって、うんうん、放課後ガンダムを見るっていうのと、うんうん、ガンプラっていうのが発売されるっていうので、うん、少年時代を過ごしてるんですよ、うん、つまり、ね、少年時代をガンダムにやられてるんですよ。なるほど。大河内さんあたりから始まるのが、うん、ガンダムしかねえっていう人たちがいて、でこの人たちがガンダムを通じて、うん、いろんなことを学んでるんですけど、うん、そのガンダムの作り手の富野さんっていう方が、うん、まあ、いて、うん、この人にやられてるんですよ、うんうん、この人の ロマンチシズムにやられてるんですよ、うん、この人が考える世界観とか男女観とか、うんうん、あとねそのチームが作り出すメカのかっこよさとか、うんうん、それら全てが一つのワールドになってて、うん、なんかねディズニーランドに住むような感じでガンダムワールドで子供時代を過ごしちゃって、オールドディズニーそうなのガンダムランド、ガンダムランドがだから放課後ガンダムランドなの学校が終わるとガンダムランドに帰ってるの。やば。この世代ってやば、あと夕焼けにゃんにゃん、やばやばで その彼らからガンダムを切除することは不可能体の一部になってる。ガンドフォーマットですよ完全にガンダムで生きてる連中は余計なこと言うと、それは違いますよとか、客式はその時期はなかったんですよ、うるせえよどうでもいいよそんなこと。大河内さんっていう今回 その、まあ、監督脚本やってるのかな、うんうん、この人、まあ、要するに今回の彗星の作り手の人は、うんうん、単影ガンダムで富野さんと組んでるんですよ。単影ガンダム、単影ガンダムごめんなさい、ね、富野さんって大英映画みたいな大英ガンダムではないです。ガメラは出てきます。失礼します。今日も炎上するんじゃないかすいません いいんです。それダメなの、甘やかしすぎなのもうそうだよ ねなんでさ、自分がさ知ってることをさ知ってるからってさ、そんなことも知らねえのかみたいなさ、うるせえよ、そうだよ、妨害黙ってろ
っていうさ、まあだけどさ彼らの気持ちもちょっとわかんの、それくらい、うん、あのガンダムってすごかったんだよ、見てやったんだもんね、ちっちゃい子。つまりね、これあれなの、大越さんね、うん、憧れの富野さんと仕事できたわけ、この人で富野さんとすごい近い位置で単影ガンダムって、しかもね単影ガンダムって富野さんもうガンダムやれないよねって言って離れてた時期があって、彼本人も心病んじゃってやばいとこに行ってた時期があって、復帰して本気にもう一回ガンダムやるぜってみたいになってきてからの第二富野期っていうのがあるんだけど、第二富野ガンダムを、まあ、一緒に大越ちゃんやってて、でこれがねなかなか評判がいいんです、単影ガンダムって。でまあそっから今回は富野さんいないんです、今回のガンダムに、はいはいはい、お前の番だぞってなってるわけですよ、大越さんが。だからえ俺の世代、その時にどうしたらいいのかって言ったら、はい、富野じゃないものをやらなきゃいけない。で第一にやろうとしたのが主人公女の子にしようと、そしてもう一つがガンダムの呪いっていう、はいはい、自分がかけられた呪いがテーマになってるんですよ、はいはい、ガンダムっていうものにみんな呪われてるから、だから嫌われてるのにガンダムの話するんだけど、なるほど、そう、それが入ってるから彗星ってすごい見てて、俺なんか見てて面白いよね、その作家の葛藤みたいなものがいろんな形で出てて、でそれで富野さんから引き継いだものもちゃんとやってるのね、うんうんうん、何をやってるかっていうと、一つはだから社会問題なの、うーん、現実の社会の問題を漫画じゃないアニメの中に入れて見せていくっていうやり方は、まあ、富野イズムでやってんなっていう感じはしますね。ちょっとじゃあ続きは、はい、ね、そうですね、まだまだ大河内さんちょっと出てきたんで、この人はあれですよ、あの、はい、ルルーシュやってますからね、反逆ルルーシュね、はいはい、はいはい、知ってるよ聞いたことあるよこれがもう本当日本史上最高の中二コンテンツですよ中二病って何ですかって言われたらルルーシュですって言えばいいねっていうくらい中に、はい、ちょっとじゃあそれ、それらも教えてください。非常にそのルルーシュ的な部分も推薦入ってたなと思いましたね、はい、はい、そんなこんなで、はい、はい、じゃあ次回以降もぜひぜひ、はい、はい、お願いします、はい。